れは今度はまずあっちからしたらいいね。そしたら今度は残したこれやあっち。ここのまにほんであっちから今度した方がええんやろってばあちゃん。下が向こうからこっちやこっち。こっちやったらほらこっちやな突然のこれここ行ったらでこれがここ行ったらでおやおやそんなもんやここにほらあるやろ